皆さんおはようございます。お疲れ様です。少し時間をいただいて、まあ、全般的な話をさせてもらえば、まあ、基本をまず押さえておかないといけないかなというふうに思いますので、まあ、基本的な考え方を中心に整理をしてみたい。まあ、学びの変革を進めるということ、まあ、どういうことかと、いよいよ、まあ、今年度から学びの変革ということの出発ということになります。変革元年ということになります。まあ、これはですね、もう全国に先駆けて、この前中教審のですね、分科会の方でも話をさせてもらいました。広島県が先頭を切りますから、30年には、新しい学習指導要領改定が、まあ、されている、予定ですけれども、それに先駆けて本県もどんどんやっていこうということですので、これはまあ、それとの学校もそうなんですよね。まあ、我々がやるよりももっと先駆けてもらっていいわけですよ。どんどん進んでもらっていい。まあ、基本を外さないようにして、基本的な考え方を外さないようにということではあります。そこでまず、プリテストです。学びの変革についてどれぐらい理解をされているかという。パッとここで当てるというふうにすると、ちょっと子供の気持ちがわかるんじゃないか。まあ、もし私がそれを聞いたら、私はそれを何々だろう。まあ、英語で言うと、If I hear it, I am not. もし私がそれを見たら、私はそれを何々だろう。もし私がそれを行ってみたら、私はそれを何々だろう。もし私がそれを何々したら、今度はここだですね。それを活用するだろう。ここへ活用が入りますから、ね。考えると分かります、ね。基礎基本活用応用、こう来るわけですからね、大体こう。で、ここへ何が入るか。ちょっと入れてみてください。全部埋まった人っていうのは、そんな時間かからないでしょ、入るか入らないかですので。で、これも何が入るかって言って、いろいろ考えられるんですよね。まさに正解は一つではない。まあ一つかもしれないけど、一つでもなくてもいいわけですね。ちょっと答え合わせは最後にします。ちょっと頭にヒントに入れとってください、ね。これがまあ、最後にはこれが全部ちゃんと埋まるだろうと、ということです。さて、学びの変革、なぜしなければならないのか。なんでするのかということの一つは、そのグローバル社会、まあ、世界のそのグローバル社会の変化、大きな変化です。急激にグローバル化していくとか、社会が大きく変わっていくという。で、まあ、これ、ダニエル・ピンクさんっていう、ハイタッチ・ハイコンセプトっていう最近の、まあ、本の中で、まあ、出てくるんですね。進化論みたいなことですけど、ね、まあ、これは余計ですけどね。まあ、類人猿とか、まあ、人間ですけども、これはファーマーですね、農業。まあ、農業、人間は農業から、まあ、文明が発達していくわけですから、まあ、農業。それから今度は、これは機械を作ってますから、工業ですね。いわゆる技師というんですかね、まあ、労働者。それから、これは、まあ、ホワイトパワー、まあ、サラリーマンということになってますけども、まあ、ここがある意味では知識基盤社会とか、まあ、知識を中心とした社会と言われている。今現代はまあそうでしょうね。知識とか情報とかっていうところでしょう。とか、まあ、ダニエル・ピンクという人はまあその先を考えているんですね。これ画家のようですよね。まあ、デザイナーなんですよね。デザインっていうのは別にまあ、商業デザインだけじゃなくて、あらゆる面でそのデザインというのを考えている。まあ、そういう意味で、これからはまあデザインの世界、まあ、違う言い方をすると、ハイコンセプト、ハイタッチ、ハイコンセプト、高いコンセプトをまあにのっとって仕事をしていくような人がまあ求められますよ。で、実体的なデータをこの人が挙げておられて、今、MBA という経営修士、経営学修士と言われる人たち。この人たち そのアメリカでの、まあ、大企業への就職っていうのはぐっと減ってるんですよね。もうアメリカはまあそこを取らなくなってきてる。それはなぜか言うから、いわゆる発展途上国とか、まあ、つまり2番手の国ですね。
特にはインドです。インドのあたりがもう MBA をどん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 作り出してますから、そちらの方を雇った方が安くつく。だからもうアメリカで本当に知識階級のトップのところはもう、MBA じゃもう話にならないという時代なんだから、実際企業でも6割ぐらいは今度はこっちの MFA っていうですね、マスターオブファインアーツってい いわゆるデザインをする人、そういう人を、まあ、ある大企業が 60% ぐらいはもうそういう人ってだから、これからはもうそういう新しいものを生み出せるような創造性のあるような、まあ、そういうものを取ろうとしています。でそういう社会になっていくというわけです。でこれはもう一つの図ですけれども、あこれは同じくダニエル・ピンクの今の絵で描くと、あの字で描くとアグリカルチャーエイジ、つまり農夫、農業時代、インダストリアルエイジというのは産業ですね、ファクトリーファー、ワーカーズ、工場労働者、それからインフォメーション時代、インフォメーションネイジ、だからナレッジワーカーという知識で働いている人、これはまあ今おそらくここでしょうね。これがもうコンセプチャルエイジ、いわゆるクリエイターですね、エンファサイザーという、まあ、そういう新しいものを作っていくような人、新しいものをデザインできるような人、創造性のある人、それが今から中心になっていくんですよというのが、まあ、あのダニエル・ピンクの、まあ、考え方です。そういうになっていく。でこれはもう一つは、仕事タスクの同行ということでの図ですけれども、ずっと伸びてるのとずっと下がってるのに気がつかれると思いますけれども、このペケペケペケと下がってるところですね、これですよね、ノンルーチンマニュアル、ルーチンの仕事っていうのは定型的な仕事ですね。決められた手順でまあやっていくっていうのがルーチンです。でルーチンではなくてもノンですから違う、マニュアルに基づいてやるようです。ノンルーチンだけどマニュアルでやるような仕事、マニュアル通りにずっとやっていくような仕事、こういうのもノンと下がっていってます。これはまあこの三角ですからこれですね、ルーチンの仕事、コグニティブって、まあ、いわゆる思考とか認知とかっていうものがあるけども、やっぱりルーチンの仕事、だから一番がルーチンでマニュアルの仕事、これもずっと下がっている。だからルーチンの仕事とかマニュアルの仕事っていうのはどんどんいらなくなって、需要がいらなくなって、それに対してグッと伸びてるのが分かりますよね、グッと伸びてるところ、これがこのノンルーチンでアナリスティック、分析的な、ノンルーチンでインタラクティブ、まあ、創造的なそういう仕事、ノンルーチンな仕事、ルーチンでないような仕事で、まあ、創造的な仕事がこれから求められる、こういう図ですね。でこれはあの、日本電産の社長さんって、まあ、有名な社長さんがいますけど、長森さんって、この人が言ったのはこういうことを言ってます。これは日本の話をしてられました。これから日本の、まあ、いわゆる労働界ということで言えば、まあ、2つしか生き残りがないと、まあ、産業界も含めて。一つはもう最高度の技術ですね。最高度の新しいものをする技術革新、これで勝負する。もう一つはどこにもバネができないようなテクニックですね。いわゆる0コマ何ミクロン単位、ミクロンだけじゃなくてもっと下のミクロン単位できれいに加工を押し上げるとか、そういう、まあ、高度技術ですね、技巧と、その二つしか生き残れないんだろう。つまり定型的な仕事、まあ、誰でもできるような仕事っていうのはどんどん更新、あの発展途上国に、まあ、奪われていくわけですね。今はもう韓国が中国にもどんどん行かれてるんですね。だからどんどん発展途上国がそういう技術はもうどんどん取り入れてしまう。だけど、だからそういうことで仕事をしてたのでは間に合わない。まあ、典型的な例が、まあ、日本なんかでは金型産業ってのはすごい、ね、日本のお得意分野ですね。物を作るのには金型がいい。今これも 3D プリンターで、まあ、どうかと言われてますけども、おそらく 3D プリンターが高度に発展しても日本の技術は絶対負けない。それは何かっていうのは、すり合わせということを日本ではやる。日本では金型を作ったと。その金型がきちっとして生産ができるように
すり合わせをして細かい微調整です。ものすごく感覚的なところですけども、職人はそれで微調整をしてそれを使っている。で、同じもの、中国は今日本のその金型をパッと輸入して製品を作りますけども、製品を作るとすぐ使えなくなるんです。調整しないと長持ちしないんですから、1、2回こうやって生産のラインを回すともう捨ててしまう。日本は違うんです。100回、50回でも100回でも使っていくわけです。調整をかけながら、すり合わせをしながら、だからものすごく精密ないいものができる。だから機械に頼ってマニュアルでルーチン的に物事を作っていくような製品と、日本のようにそれをやって細かい技術できれいにすり合わせをして調整をかけて製品を作る、まあ精密な勝負にならない。だから日本のそういうものがある限りは、まあまだまだ、何年か3年か2年ぐらい前ですかね、クルソー精密っていう会社の社長さんが来ていただきました。 0.1 ミリのサイコロを作るって目に見えないですから、息がかかったらどっか飛んでいってしまう。こういうのを旋盤で削り出す。で、まあ、コロスが言われているのは1ミリ角のロボットを作る、それが理想なんです。今求めている1ミリ角のロボットを作るとどうなりますか。こう飲めば体中をずっと回って治療してくれるでしょう。それ夢ではない。そういうことをまあ取り組まれる。こんなのは出ないと日本はなかなか勝負にならないでしょうから、高度技術とかそういう新しい技術とかですね、そういうもので勝負をしていくということも、そういう時代ですよということですね。だから今までの既存の知識、これを蓄積をしてそれを使って何かをする、それをベースに何かをするというところではグローバルには勝負ができなくなる。だから、職人さんでも単にね旋盤を動かしてというのではなくて、それをもう本当に微調整をかけるような、そういうところまで突き詰めないと勝負ができないし、新しいものを本当に新しい発想で作らないと勝負にできないということです。まあそういう前提が一つあります。まあグローバルの大きな動きがあって、今の単に知識を蓄積してそれをベースに仕事をするということは、だんだん、グローバル社会に立ち打ちいかなくなるというのが一つ。もう一つはちょっと本県の状況を理解しますと、これはまあ、広島県の経過と現状ですね。まあこれ知っているように平成10年に文部省の是正指導が、是正指導の前は管理なし、もうやりたい放題って言ったら悪いけど、まあ、外部会員の時代と言われたところ。国による管理、まあ、文科省によって、その当時の文部省によって、ちょっと是正をしなさい。13項目にわたって、まあ、是正の指導があったわけですね。で、そして13年に報告書を出しました。これ私も一緒に、当時の教育長さん、達夫さんと一緒についてきましたけども、報告書を出しました。で、国から、じゃああとちゃんとやるよと、引き続いてちゃんと報告をしてくださいよというふうに言われたわけですね。でここからは今度は教育委員会の責任で、まあ、是正を徹底するということになったんで、まあ、教育委員会の管理の時代と言ってもいいわけですね。でそしてある程度進んできます。今度はもう自己管理の時代、まあ、教育委員会が管理してどうこうするのではなくて、学校が教職員が自分でちゃんと法令法規に従ってちょっとやっていく、教育の充実性をちゃんとしていくという時代になるんですね。まあ別にここ23年後線引っ張ってるのは別にあんまり意味がないので、私が教育長になったんでしょう。線引っ張ってるだけです。まあこういう時代で、そして学校の経営を支援をしよう、学校支援、経営支援というのをまあ作っている。でそれをですね、ちょっと学力でバッと見ますとこんな風になるんではないか。つまり文部省の是正までは学力というのは規定されて、学力向上という認定をされたんですね。まあ、広いところではもう学力という言葉が使えない、学力向上が使えない、教育委員会の施策も学力向上の施策というのは一切出ない、そういうふうに命を受けて、施策ができないような状況。
皆さんもまあ経験されている方が多いと思うんですけど、学校で補習しようなのは叩かれたりしたんですね。補習を妨害されたり、いいプリントを作ったら、邪魔をされたりとかいうことが、まあ、ひどいところですね。私もそういう経験なんですけど、闇で補習をしてましたけど、まあ、そういう時代ですね。それで、是正が起こります。当たり前のことは当たり前でしょうということで、学力の復権の時代、学力向上施策の、まあ、開始を、重点校ですね、学力向上、まあ、拠点校、重点校、そういう授業をしたんですね。そして、特に基礎学力というものを重視した、基礎基本、基礎基本がないとダメだ、基礎基本を徹底的にやろうということになったわけです。まあ、そして、それが進んできている。ちょっと次を見てもらうと、これはちょっとデータ的にですね、平成12年ぐらいからあるのは、ちょっと学校と学校のこのセンター試験の平均点、国公立の合格者の数、こういうものがしか、まあ、ないのが見つからないから、まあ、これを典型に見てもらうと、こういうふうにずーっと伸びていってるわけですね。伸びていきます。つまり基礎基本をしっかりやることによって伸びた。これはまあ、こと学校の例ですけども、小中でもすごく伸びたんですね。典型的なのは小学校の、全国の学力指標調査。初っ端の第1回目、広島県は順位をどこ言うんじゃないんですけど、4位になったんですね。新聞ではまあ1、2、3が取り上げられて、4位はあまり乗らなかったんで、まあ、惜しい広島県だったんですね。今はまあ大体変わらないですね。4位、5位ぐらい。まあ、ただですよ、トップから5点ぐらい差がありますからね。だからまあそれでまあまあっていうふうに言わとは言えないんですけども、でも相当ね頑張ってきて、ほとんど最下位に近かった、後ろの方に近かったんですよ。ぐっとそれで伸びて、中学校も、まあ、最近で今10位ぐらいに入ってましたね。だからそういう意味では全国平均を上回るようになってきた。それはまあこの先ほどのこういう復権をしていったことですね。規則損を抜いたっていう。しかし見てもらうとここが伸び悩んでますよね。これ小中もそうなんですよね。小学校もまあまだトップとの差が埋まらない。で B 問題でいうとちょっと課題が、活用について課題がある、まあ、そういうことが出てきてるわけです。そこで本当は主体的な学びというのを進めているということを言い出してたんですね。でそれを施策的に打ち出したのが本年度からということになっている。まあここが主体的な学びの時代、学びの変革の時代、こういうふうに言っていいと思います。はい、でちょっと基本的なことをさっとおさらいをしています。これはマイケル・シュナイダーさん、スカンさんが整理している学習の認知的視点の10の道路。今もう一つ学習で大事なのは認知科学っていうんですかね、認知科学が随分進みました。まあ脳科学、認知科学、この辺りが随分進んで、学習というものがそこの面から分析をされました。その成果っていうのがこの学びの変革点も随分取り入れようとしているんですね。でそこで言われたことで言えば、まあ、この本だけ10、まあ、当たり前のことを皆さん分かると思いますけど、学習は本質的に学習者によってなされる活動だと。最適な学習は基礎知識を重視して考慮に入れる。ここは非常に大事ですけどね、基礎知識を考慮重視し、から3つ目、これはまあ認知科学の大きな成果です。学習は知識構造の統合を要する必要です。今まで知識というものはどう考えられたかというと、まあ、いわゆるコンピューターにこうね記憶させるような、まあ、本棚に本を直すように、いや知識を頭にため込んでいって、できるだけたくさんそれを増やしていったらいいよってこう思われた感があるんですよね。だから基本覚えろ、記憶しろ、暗記しろ、まあ、我々の高校時代もそうですよね。友達とボールペンが1日どれだけ減ったかって一生懸命、まあ、競争してましたからね。まあ、そんなに覚えるという繰り返しをするということが非常に大事です。試験問題もその傾向があるんですね。だけどそうではないと、知識というのは構造化される。今脳科学で言われるのは、頭というのはどこか中枢部分があるわけじゃなくて、全部ネットワーク化されているわけですね。
でその間に、まあ、回路があって、でそれがこうで信号が行き来することによってそれがこう通りやすくなるんですね。より通りやすくなる、そういう状態がいろいろ出てきてるわけです。でパッとどっかで刺激があるとそこから発火してネットワークタタタタッと発火して動き出すわけですね。まあだから統合的に動き出したわけです。でそのネットワークのあり方っていうのはさまざまなんです。でそれがうまく動くか早く動くか上手に動くかっていうのは日頃のそのネットワークの使い方ですね。それがまあある意味では構造といってですね、ネットワークが頭の中でできてるわけです。だから知識っていうのは構造的に頭に整理をしないと使えないということが最近的の、まあ、脳科学で分かっている。で最適な学習によって概念スキルメタ認知能力をバランスよく獲得する。これは、まあ、いわゆる知識技能メタ認知ということを言われるんですね。自分がその学習している学習のその学習していること考えていること行為そのものをもっぺん考える。メタっていうのは それは後になってとか上にというような大体意味合いがありますけど、そういうメタ認知ということもキーワードとして言われる。学習は知識の基礎的要素の階層的な組織化、階層的、まあ今の構造化というそれによって複雑な知識構造を活用。最適な学習によって心の中の知識構造を組織化するために外部世界の構造を活用。まあ外部の構造と内部の構造。まあこの辺がまあ知識構造、ここは画面も出てきますね。知識構造、知識構造。これがまあ一つの今のキーワードになっていると思います。まああとはまあそんなに。人間の情報処理能力の限界により制約を受ける。学習は情熱動機、認知のダイナミックな相互作用から生まれる。これももう一つ言われているのは、感情とか動機とか、こんなことが随分重視されているんですよね。まあ、いわゆる態度とか情熱とか、まあ、情緒とかですね、感情、そんなものが影響、すごく影響しているんだ。これはまあ、日常的に分かりますよね。学校で、ね、好きな先生の授業が好きになる、そんなもんですよね。先生が好きだから苦手な教科も好きになるということがあるわけで、人間ってのはその統合的なダイナミックな相互作用を持っている。最適な学習は汎用的な知識構造を構築する。これがまあ目標であるんですね。そうです、まあ、学習は時間と努力と当たり前なんです、まあ、こんなことを整理をされています。まあ、ここで言うと知識構造、それからまあその認知のダイナミックなシステム、感情とか情緒とか、まあ、さらには道徳とか倫理とかそういうことも全部影響してきてるということが言われます。まとめますと、知識っていうのは何をどれだけ知ってるかということ、これもまあ大事ですよね。それがなかったらまあ考えることができませんので、材料がないようなものですから、それもいるけれども、そこから知識が構造化されないといけない。つまり知識の質というのが量と同じぐらい重要だ、ね、だから本件のやり方は良かったわけですよね。まず基礎基本をまずやろうということで取り組んだわけです。だからもうそれぞれの学校で基礎基本を一生懸命やられたんですね。だからそれは正解である。しかしそこにとどまっちゃいけませんよ。それだけ逆にそれを軽視してもいけません。だけど基礎基本の積み上げ方っていうのはもっと学びのスタイルっていうのは考えないといけない。これも確かにですね。ドリルを繰り返せばいいのか、これはまあちょっといろいろ考えないといけない。だけど知識の量をちゃんと増やすということは大事だけど、量を増やすということは構造化をしていくということが大事なんですね。構造化されない知識っていうのは役に立たないわけです。いわゆるクイズを作るだけの話ですね。雑学を作るため、まあ、役に立たない、まあ、生きていけないということにつながる。で、今言われているアクティブラーニングということが、まあそのままアクティブなラーニング、そのまま使われることがありますし、それから、まあ、本件ではですね、いろいろ言われるので主体的な学びということで言おうとしていますけど、まあ、アクティブラーニングいろいろ定義されてますけど、この人が言っているのは、知識一方的な知識伝達型講義を聞くという自動的な学習を乗り越える意味でのあらゆる能動的な学習のことだ。
労働的な学習には書く、話す、発表するなどの活動への関与とそこに生じる認知プロセスの外化っていうことです、まあ、こんな整理をされてます。まああまり時間がないので、そう、これは、まあ、松下さんという方が、整理されたアクティブナーニングが、6点ですね。学習者が授業を聞く以上の関わりをしている。これさっき能動的って言いました、まあ、そこですね。情報の伝達より学習者のスキルの育成に重きが置かれている。3つ目、学習者は分析、総合、評価などの工事の思考、工事というのが一つですね、関わっている。学習者は読む、議論する、書くなどの活動に関与している。さっきちょっと関与というのは赤字で書きましたけど、関与。から学習者が自分自身の態度や価値観を探求することに重きが置かれています。まあ態度、価値観、それから認知プロセスの外化、この辺がまあ大体共通したところだと、まあ、うまく整理されていると。で、まあ、キーワードは一つは、まあ先ほどありましたけど、まあこの関与、関与するっていうことが非常に大事。英語ではエンゲージメントっていう言葉とか、インボルブメントっていう言葉が使われているんですけど、まあ没頭する、深く関わる。もともとエンゲージっていうことはフランス語のようですし、フランス語ではアンガージュって言いますよね。アンガージュマンって言ったら有名なサルトルの言葉ですね。アンガージュマン、自己が歴史の創造に関与する、アンガージュマンです。選び取ることによって歴史に参与する、アンガージュマンです。まあ、歴史を作るぐらいの重みがある言葉ですけれども、まあそういうことで、関わりっていうのはすごく深いんですよ。そういう意味での、まあ、言葉が使われています、そこでですね、大事なことをちょっとアクティブラーニングが主体的な学びとか学びの変革とか言われるときに、どうもその誤解が生じることがあるので、まあそれをちょっと整理をしておこう。ウィギンスとマクタイという人の指導における双子の過ち、これよくある過ち。一つは、モーラーに焦点を合わせた人。これどういうことか言ったら、From cover to cover ってやつですね。教科書の端から端まで丁寧に全部やらないとダメだと。これ、あの保護者もそういう、ね、なってるのかもしれない。まだ教科書も終わらない。うちの店は教科書も終わらない。教科書を飛ばして授業します。こんな、ね、これはまあ、根強いです。で、先生方にもそういう人が、全部やらないといけない。で、これが結局、まあ、いわゆる知識偏重というかですね、そういうことで批判されてきたんですね。で、それの批判の対、対にあることとして、アクティブラーニングということが言われている。だから、全部やる。全部教科書を端から隅々までやる。高校では中のところまでですね、段階の中まで一生懸命やってですね、そこを試験に出す。こうなってくると、まあ、終わらないんですよ。だから、まあ、特に社会科なんかは日本史なんか終わらないと。第一次世界大戦の前まででしか終わらないとか、そんな話になるわけですね。それはそうでしょうね。全部ね、全部網羅的に授業やれば到底終わらない。で、それは知識を注入するというか、伝達することに中心になるから、それは本当のアクティブな学びなんですか、能動的な学びなんですか、主体的な学びなんですかということになるから、これも違う。で、それに出てきたのは今度は活動に焦点を合わせたい。ともかく活動しよう。発表、討議、グループ討議、グループ活動。そういうのにどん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 時間。これもまた、これも行き過ぎたら、活動さえすればいい、中身が伴うということなの。両方間違いですよ。こっち行き過ぎてもこっち行き過ぎても間違い。これがまあいわゆる指導における、まあ、双子の間違いという意味。それをちょっと図にしてマトリックスにするとこうなるんですね。いわゆる外的活動よりはこっちですね。活動ですね。グループ発表とか、プレゼンテーションで発表するですね。討議をするとか、こういうまあ活動ですね。どっか行ってまあ調査をする、インタビューする。まあ、そんな話で、これ内的活動っていうのは知識の吸収ですよね。練習をして知識を習得して吸収する。で、これが縦軸横軸にとって低い高いってやるんです。
と、まあ、最悪なこれですね、内的活動も外的活動もないような、これはまあ話にならないけど、こっち活動ばかり、這い回る活動心ってやるやつです、ね、ぐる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 活動するけどならない。ここは共同の学びということで、グループ学習であるけど中身が飛ばない。一生懸命子どもたちは話し合ってまとめて発表してるけど中身が深まらない、まあ、これがここですよね。こうそれに対して、まあ、今まで、ですね、もう活動しないでも内的なこればっかりはここです、ね、そうではなくて両方いりますよ、やっぱりここなんです。だからこれ全否定してるわけではない、全否定ではないんですよ、ね、部分否定と言ってもいい。だけど、まあ、こういう極端に走らないでここというのが、まあ、どうですかということ、そこはよく押さえていただく。それからもう一つ、アクティブラーニングを入れたからといって全て問題が解決するわけではない。主体的な学びをやったから問題が、まあ、いいですよというわけではない。依然としてこういうことに気をつけないといけないのは、まあ、3点ある。一つは今さっき言った内容と活動ですね、内的活動と外的活動ですね、これは改良して ABC ですかね、あ DCB ですかね、さっきの図ですね、ここになることのないように、その改良を克服するということが大事ですね。あのフロムカバーとカバーでね、網羅するのは、そこはまあ否定はするけど、じゃあ中身がなくていいか、そうじゃないですよね。ちゃんと生鮮という教材の生鮮という、もう教材がちゃんと生鮮できるかどうかっていうのはもうまさに指導者の力なんですよ。やっぱりこうトピックっていうキーになる、そういう教材があるんです。それをいかに取っていくか、そのことによって全体が網羅しなくても全体がカバーできるっていうです、ね、今最近英語ではホリスティックっていう言葉が流行っているようですけど、まあ、全体のカバーできる、まあ、そんなことが必要です。これはまあ解。それから2つ目、能動的な学びを目指す授業のもたらす自動性をどう克服するか。これよく見られるのがですね、グループ討議ですね、班活動をします。で 4,5 人で意識をやってます。覗いてみますと1人2人でしてる。それは誰かおるかな、中心メンバー誰かおるかな、で、半ごと発表を誰かやってくれるんですよ。まとめてくれて、きれいにして、発表、はい、発表してくれる。そうすると、4分の1、5分の1に隠れて、自動的なことが生まれます。よく見てください。グループ活動してると、全員が本当にアクティブに動いて、グループ活動してる。だけど、教師の目からしたら、グループ活動してるからいいよね、と。40人でまとめてやるよりは、まあ40人でやってもね、こういう子はおるわけですけども、おる場合はおるわけです。グループ活動したからやってもこういう。で、ペア学習してもこう。だから、それは、形態がそうあっても、必ずその、受動性が克服できるかとは限らないんですよね。そのことを意識しないと、形に流れてしまうんです。それも形にいったらそうなる。小集団からグループだからいいではなくて、その中でも受動的な学びが生まれる余地でもあるし、危険がある、それをどうするか。もう一つは学習スタイルの多様性にどう対応するかっていうことは、学習スタイルはいっぱいあるんですよ。これまああと最後につけてますけども、30ぐらい共同学習のパターンが整理されます。ざっと見ても30ぐらい、それどれがどこでどういいのかっていうのは、ものによっていっぱい違うわけです。それは多様性をうまく組織化しないと、一つのスタイルで全部いけるなんて思ったら間違いです。バズ学習だったらバズバズバズってやる、ね、ジグゾー、これダメなんですよ、ね、この時間、一つでやっちゃダメなんですよ。それは多様な学習のスタイル、それをどう組織化して構造化して授業を作り上げていくかということを考えないと形式に流れる。それは心配です。このことを頭によく入れておいていただきたい。で、本件では3つの要素ということを、まあ、整理をしております。
主体的な学びっていうのは受動的な学びではなく能動的な学び、教師が起点ではなくて学習者が起点だ、深い浅い学びではなくて深い学びだ、このまあ3つのポイントをよく押さえておいていただきたいというふうに思います。でまずなぜ、まあ、受動から能動かというと、何が受動的にさせるか、まあ、4つあると思いますね。1つは教師が量的な評価テストに関心を集中する問題が、私はその高校時代の日本史の先生とか、試験の問題がですね、大体ね、100問ぐらいの1個1点ですよ。ふわーっと書いても書ききれないんですよ、50分の間に。そんなことを、まあ、平気でするような、はい、はいですね。そうなると、覚えることばっかりでしょ。で、教師が量的な評価テストを反映した教育。だから覚える、これ大事だと、試験に出るぞとか、これ生徒を黙らせる最大のあれです、ね、試験に出すと出るかもどうか、こういうタイプ、ね、そういう授業になる、まあ、つまらん授業です、それから教師が学習そのものよりテストそのものに焦点を当てることによって1回だけの成績を重視し、したがってこう伝達型の授業です、受け身になる。教師が児童生徒は今何ができていて何ができていないかを考える、自分が教えたいスキルを勝手に決めてしまう、つまり教師起点ですよね。こんなことが能動的にではなくて受動的にさせてしまう。じゃあどうすればいいか、まあ、4点ですね。一つは内的動機づけに基づく、これが知りたい、これが面白い、こんなこと知りたい、こんなことができるようになりたい、今内的な動機、これがない。ここから出発する。まあ、だから学習者来てるというふうにも言える。それから学習に対する構えができてる。講義を否定してるわけじゃないんですよね。講義を否定してるわけ。講義に対しても必要なところはある。だからそれをまあ、ビデオに撮って家で見させるというね、反転授業っていうタイプが、まあ、可能なんですよ。それはその時にアクティブでかどうか、つまり構えができてるか。学びたい、知りたい。疑問だ。そういう構えができているかどうかというのは、まあ、能動と受動に分かれる。それから関与も出てくるんですよ、ね、関与やらされて宿題をやるというのがある。いわゆるこれを知りたいから調べて予習をしている、つまり予習中心になってくるんですね。予習に重きが生まれる、まあ、学習者になるんですね。おそらくどの授業もそうですけど、本来は予習の方が復習よりも時間を多く取りますよ、ね。そうなってくるといい、まあ、復習を否定するのではなくて、復習は振り返りという意味で、定着振り返りという意味で大事ですけども、時間的に考えたら予習の方が大事なんですよね。多く時間を取らないといけない。で、まあ、つまり関与、具体的にですね、自分で板書を写す、言われたことを書く、そういうのが受動になる。まあ、それはだからノート指導なんかもそうです、ね、自分でノートがちゃんと作れるかどうか、これはやっぱりそういう関与ということになる。から自覚的である、自分が学んでいるところにこう反省的リフレクションする、自分自己モニタリングする、自分の学習方法はいいのか悪いのか、ちゃんとできているのかどうか、どうだったのか、ちゃんと振り返りができる、学びのそういうものに自覚的である、これが能動的です。時間がなくなってきましたんで、まあこれはまあ読んでいただければまさにその見るだけじゃなくて、まあ話書き過去の経験と関連付け日常に応用するということでしょう。それから学習者起点というのはどういうことかって言ったら、知ることの本質というのは自分自身で知識を構成する、知識の構造化、知識構造というのが何でも出てきました、まあ、自分で知識を構成するということ、それで児童生徒の専攻の経験と学校での学びを結ぶ。専攻の経験っていうのは日常経験で得たこととか大人に聞いたこと、これも入りますし、だから過去に習ったこと、今習っていること、そんなことも全部入るんですね。そういうものをまあ経験という、それが今の学びと結びつくのかどうか、それから児童生徒が日々の学習に影響している基本的な認知プロセスに意識的である、まあメタ認知という、まあ、特に今言われるのはその自己反省的学習、まあ、自己モニタリング学習、そういう
そういうことがちゃんとなされるかどうか、これはまあ学習者の点、深い理解には事実を知ることと同時にいかにそれらが組み合わさって全体のなすかを知っていることである。次、浅い深いですね。浅い深い、これはちょっと動詞にするとよくわかるわけですね。上が浅いやつ、ここからだいたい深いやつ、きれいに線が引けるかどうかはまあ問題ですけど、こんなもの、記憶する、認める、名前を挙げる、文章を理解する、言い換える、記述、これはまたまた浅い。中心となる考えを理解する、関連付ける、論じる、説明する、身近な問題に関連付ける、原理と関連付ける、仮説を立てる、離れた問題に適応する、活用応用だなってことでしょう。振り返りはここに入ってます。これが深いアップです。こうなってきた、これは深いアップということです。こういう学びを形成していかないといけません。それを典型的にやっているのが、アイスモデルという、アイスモデルの考え方です。いわゆる考え、知識レベル、アイディアズだから I、 つながりレベル C、 広がりレベル E ですね。で、動詞がそこで動詞群になりますから、こういうもので事業構成の評価をしているという考え方が、アイスモデル、アイスアプローチという、これもぜひ考えていただければ、これも深いな、深くなるんですね。で、大体ここで最初の方へ、戻ってくるのかな、最初の答え戻ってくるのかな、何が入りますか、最初の問題、能動的な学びなら手を挙げて発表するということにならないですからね。最初戻れますか、ね、こうやったら戻るか、これ何が入りますか、いい、ごめんなさい、で、一つ、はい、ごめんなさい、もし私がそれを聞いたら私はそれを忘れるだろう、聞いただけじゃダメ、だから If I hear it, I forget it。 2番目、もし私がそれを見たら私はそれを、これは覚えるんだ、見たら分かる、見たら覚えるよ、だからこれはリメンバー、もし私がそれを行ってみたら私はそれを理解するだろうということですか、アンダースタンダー。最後はもし私がそれを気づいたら、つまり自分で自覚的になるです、メタ認知、振り返り全部入ります、気づいたらそれを活用するという、ことが入ります。ジャンプを作っとけばいいです、こういうことなんですね。講義、これはアメリカの調査なんですけども、平均学習定着率の調査、ちょっとアバウトだったと思います。講義、聞くだけ 5%、 読むだけ 10%、 視聴覚、つまり見ると覚えるだろう、ここが 20%、でデモンストレーションをやってみる、グループ討議、だいぶ出ましたね。から自ら体験する、他人に教える、こうどんどん、定着がある。いわゆるアクティブになるんですね、アクティブになるという、こういう調査もあります。で、主体的な学びっていうのは、まさに、この6点ですね、インプットとアウトプットが均衡している。授けられた知識を一方的に享受するのではなくて、それを前で展開する、つなげる、広げるっていうね、学んだ知識をつなげて新しいものに展開する、でまたここに関与が出てきます、読む、聞くか、議論する、問題解決、関与する、
何かをするとともにしていることについて考える、まあ、リフレクション、自己認知、ね、メタ認知、まあ、そんなものからこういろいろ方法ですね、共同学習、問題解決学習、ケースメソッド学習、シミュレーション学習などを促進する、まあ、ここから我々は、まあ、突破しようとして問題解決学習、これはまあちょっと後で言ってもらったらね、でこれはまあそうや書いてる、まあ大体見た人があるわけです、ゴルバスタインイコール X、 これはまあルーチンですよね。ルーチン大事です。基礎基本A 問題大事です。アイスモデルで言えば I の半自律 X プラス Y イコール8、いろいろ答えがあります。答えをいろいろ応用して考えられます。これはまあ応用活用学習、 B 問題学習、 B 問題学習、つながりからこれ自立になってますけど、 X プラス Y イコール Z のこの Z まで考えるという、答えまで考える、何を答えにするかまで考える、まあ発見探究学習というありませんけども C 問題、まあアイスモデルのいい広がり、こういうことをまあ今目指そうです、ここを目指そうです、まあここからも、まあ、全部いるわけです。で学習のタイプはまあ3つありますけども、これはこういう順番ではないんですよね。からはいくし、ぐるぐる、どっから始めてもいいし、いろいろ展開の仕方がある。だから、こっから始めて、基礎基本へちゃんと戻って定着を図るということも。だから、一つの型に決まった話があるわけじゃなくて、やり方があるわけではない。そうなると、マニュアルというか、ルーチンという話です。学びの変革と反してるわけですね。教師がそのマニュアル通りにしてどうするのか。教師がルーチンの仕事としてどうなるかという話なんですよね。そこを教師自身が脱皮しないといけません。まさに学びの変革はそういうことで、教師自体の学びが変革をしないとダメだということです。で、最後、ちょっと時間なんですけども、共同的学習についてちょっと注意点、注意点というか、まあ、注意してもらうことだけ述べて、今共同的な学習っていうのは非常に、まあ、ここから進むことが多いですね。逆に言うとアクティブラーニングイコール共同学習というふうに考えられる向きもあります。そうではなくて一部ですね、一つの方法です。でさっき言いましたように共同的な学習をすれば全部能動的になるか、そうではないですね。形だけ落ちちゃダメです。で共同的な学習っていうのは、まあ、こういうふうに言われてます。全ての学習者が共有した学習目標の達成、まあ、学習目標、これは共有してないとダメですね。だから共同の精神の、つまり共同の精神というのは学習目標の達成に向け仲間と心と力を合わせて自分と仲間のために真剣に学ぶ、こうしないとこうグループの中でこうずっとしてる人が効果出るということになるんですね。で、自分と仲間の学習過程に深く関与はもそ出てきますよね。非常に大きな大事な言葉だと思います。主体的かつ能動的に教え合い学び合う授業で、そこにおいては学習者一人一人の確かな学力と自己の変化成長が期待、まあ言えばこういうことを抑えておいてほしい。もうちょっと言うと基本要素としてこういう要素が、まあ共通点もあります。一つは肯定的相互依存、相互依存、グループ共同の中で相互依存、5人なら5人、4人なら5人、まあ何人か分かりますけど、共存、相互依存してる。それも肯定的ですね。あんたのダメだ、否定的、否定をするということではない。だから積極的に相互交流する。活発にやっぱり議論しないといけないということですね。活発な態度。それから、個人の2つの責任、自己の学びと仲間の学び、両方ですね。自分さえ良ければいいっていう共同学習っていうのはありえない。仲間の学習も進む、自分の学習も進む。だから社会的スキルの促進、これはまあコミュニケーション能力ですね。ちゃんと話し合いができる。で、まあ誰か、コーディネーター役ですね。そう、ファシリテーター役が生まれて、自然にその中でまあまとまりが出る。そういうスキルがないと、ただグループに集めて共同学習しても進まないということになる。で、繰り返ります。まあ、こういうことをジョンソンという人、ケーガンという人は、ここが同じなんですね。この2つは一緒。
もう一つは参加の平等性。誰かがその15分 の, そのグループ討議の中で10分ぐらいその一人が喋ってるみたいなことはあってはいけないですね。4人なら4人でそれぞれほぼ同じように活動の場がないと。から同時性、活動の同時性という、まあ、こんなことを整理をされております。そしてこれはバークレークロスメジャーという人が整理をしたさまざまな共同学習の技法をこれだけなる。共同学習だけで30あるんです。だからさっき言った多様性への対応、全部マスター制しなさいっていうのはまあ無理かもしれませんけども、やっぱりどういうものかいうのも知っておいて、やっぱり教材に合ったもの、教科に合ったもの、その単元とかね、そういう場面に合ったものを共同学習をうまく取り入れて構成をしていかなきゃ。だからそれは研究をしてください。みんな議論をしてください。で今それぞれはやられてますね、ペア学習なんかもやられたりし、ね、まずはずっと広島でも大学からバズ学習っていうのをやられたりし、最近ではあれですかね、ジグゾーなんかやられます、ここにですね、ジグゾーとかね、やりますし、問題解決伝言ゲームとか面白いです。これはまあ社会教育とか障害学習なんかではね、まだこんなたくさんやられてます。むしろ学校の方が遅れてるかもしれません。そういう技法というものがたくさんあるということをまあ前提にして、一つに凝り固まって一つのやり方でやらない、で形式に流れない、基本今日お話しした基本をしっかり押さえておく、何のための学びの変革で何のための主体的な学びなのかということを基本を押さえておいて、そこを外れないようにいろんな方法論をみんなで議論をしてもらいたいということです。議論してこれがいいよ、そう、確かにそれもいいよ。だけど全部オールマイティじゃない。ある場面には非常に有効だけど、ある場面にはそれほどでもない、ということで、そういう方法論をみんなでしっかり考えてもらって構成をしていきたい。だからまさに X プラス Y イコール Z となります。正解はありませんから、教育委員会に正解を求めないでください。だからといって指導主事の人は安心しないでください。私は正解はしません。正解を持っているのはあなたが求めるんですよ。言ったらそれはない、ないでしょう。自分は正解は自分なりの持ってますけど、あなたの正解とすり合わせましょうねと。もう日本人のその、ね、最高のすり合わせ、最高レベル、世界最高レベルのすり合わせ、まあこれもそうですよ。まさにそういう事業研究っていうのはレッスンスタディ世界のトップですからね、日本は。これはまさに同じ発想です。こう相手からきちっとすり合わせがある、密度がある、事業密度があるということで、だから議論してください。で自分なりの回答を持ってください。指導指示の方、中学教育の方、自分なりのやり方これっていうのはやっぱり持ってで、それがオールマイティだとか、それがもう正解なんだって言って押し付けない。押し付けるっていうのは伝達が、やる方がリードする方が、ね、主体的な学びになってどうするんですかということになりますから、どんどん勉強して、今これが正解だと思っても、もっと違う正解もあるし、もっと違うこともあるしっていう、どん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 膨らんでいくはずですよね。でそして議論してすり合わせしながら実践を積んで、そして実践の振り返り、これもやっぱり振り返りです。まあメタ認知、知覚ということがあって、次です。それをもう全体の動きとして、本件全体の動きとして作っていく、みんなの力、それが本件の財産で、まあ、トップランナーですよね、まさに、ということになるかというふうに、ちょうど時間となりましたということになります、よろしくお願いをしたいと思います。まあみんなで議論してどんどん深めていきましょう、我々一人一人が主体的な学びを実践しましょう。そしてみんな で何よりもそうすることによって児童生徒自身が主体的な学びを、新しい
21世紀のグローバル化した変化のある社会の中でたくましく、そして自分の幸せと他者、地域、社会、世界の幸せも考えて貢献できるような、そういう人材が育っていくのではないかというふうに思っています。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。